はい、カズカズ出していってみましょうね。手持ちのカメラやからだいぶ古いじゃないけどね。奈良公園はだいぶ来とるけど、ここ上がっていくの初めてやな。ここまでいつも来んだけどね、こっから上がらないね。どうなってんだろうね。灯籠がいっぱい立ってるけど、左が面白くないけどね。ちょっと人が多いからあかんか。こっちが行こうか。いろんなもん、あの掘りごたがいろいろあるね。ご神道、春日社、ゼラート。見ました。これ。近づいてます、近づいて。近づいていってます。もう、しかも、ちゃんと分かってんだよな。もらえるって。ちょっとあなた痩せてないかい？なあ。ちょっと痩せすぎやなんだ。芝を食べないか、芝を。な、わかった？芝を食べないよ。この辺に芝ないか。な。どこ芝生のあるときで芝食べなさい、芝。芝食べよ。な、わかった、わかった。はい。返事しなさい。はい。はい。今作り直してあるのかな、ここ。おお、これは、これ500円のお金になります。ご神木、あの屋根もね、突き破ってます、あそこ、これね。これリンゴの木でございます。ようわからんな、どういう意味があんのやろ、そんな変な。どうぞ、ここなんか書いたら。これすごいですよ、これ。これすごいよ。これはすごい、これね、大きさね。いやー。本社多すぎて言うんやって。幹、ね。はい、これ参りましょうか。この色がなかなかね、色が。なんかいろんな建物があるけど、わからない。何に使うのやろ、これ。これどっち行くの？右左。これ行き止まりか、右か。行き止まりでございます。で、出るの。すごいやろ、これ。あ、で、横にこうあって。ね、すごいやろ、これ。はい。で、行こう。ここで無事です。よし。いやー、どこに行くんですかね、これ。本宮神社、妖怪城。ここはそこやね。何にもないんだけど、妖怪城。いやー、今にも倒れそうな木が。ありませんけど。高宮を、大宮の奥です。令和3年すごいわね。これ危ないね、これ。
こう木が浮いてるよ。ライジングを配布という。これ、もうないんかい。もうないんですか。